Leonardo da Vinci also, on the other hand, portrayed the panoramic landscape of Mars as accurately as a photograph. Please see for yourself and judge the fact for yourself. In other words, these two paintings were not drawn by human Antonio Campi nor Leonardo da Vinci. In other words,These two pictures are the messages that the God above them wrote to humans. Then,
The next question is that, why the God left these paintings on humans? The two Jesus depicted in these two paintings, as I said earlier, are somewhat sloppy and undignified. Why did God draw such Jesus? The reason seems to be very simple. This is because Jesus depicted in these pictures is not Jesus, the Son of God. Shammah Jesus had already been killed before being crucified and executed as evidence in Michelangelo's The Entombment. Then, both Jesus in the Secret of the Passion of Jesus Christ and the Battle of Abengari are the replacement Jesus who are executed in place of Shammah Jesus. It means that these are Jesus who was killed as a replacement by someone. Yes, these Jesus are a poor man who was killed as a replacement. Now, you already know. You already know why Jesus Christ was so angry. That's why this painting by Antonio Campi is entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ.
I always felt like I'm not from this generation. I just live in it. Because the way my mindset differs from the majority, you would think I come from a different dimension. That's why I keep things to myself. Because a lot of people just won't understand me. Keanu Reeves。キアヌ・リーブズはこう書いています。私はいつも今私が住んでいるこの世界からやってきたのではないような気がします。なぜなら私の心は大多数の人たちとは異なっているからです。だから私は物事を私の中に留めておこうと考えているのです。なぜならたくさんの人は私を理解することはないだろうからですと。たくさんの画家たちが異次元へのドアウェイを自分の絵の中に描き込んできました。パブロ・ピカソはゲルニカの中に、アントニオ・キャンピはキリストという絵の中に、そしてミケランジェロはシスティーナ礼拝堂の壁画の中に描いてきました。大変興味深いことは、これらの画家たちはイエス・キリストがいるこの世界とは別の異次元の世界をその向こうに描いていたということです。パブロ・ピカソのゲルニカの中の松明を持った神に注意してください。そしてミケランジェロのやはり絵の中には光線を放つ神が描かれています。アントニオ・キャンピの絵の中に描かれている神もイエス・キリストとは別の神ということになります。題して異次元に続く三つのドアです。第2話、アントニオ・キャンピのキリストです。Painted by Antonio Campi, Les Miserables de la Passion du Christ is a very complex crucifixion scene. What makes this a unique painting is the way that Campi placed multiple scenes onto one canvas. This one painting tells a whole story, starting with the preparation of the crucifixion.To the resurrection. Created in late stage of the High Renaissance in 1569, Campi painted Les Miserables de la Passion du Christ with a mannerist style. 見れば見るほど不思議な絵がアントニオ・キャンピの描いたこの絵です。この絵一枚でいわゆる、イエスの貼り付けの準備から、そして、レザラクション、復活までを表しているのだそうです。1569年と言いますから、ミケランジェロの後の画家ということになります。ルネサンス後期ということになります。で、この絵画は、マナリストスタイルで描かれていると言います。色の使い方、構図などに特徴がありますが、マナリズムというのは要するに芸術家の思想をその中に表現するのが目的と言われています。アントニオ・キャンピのこの絵はまさにそのマナリズムを表しているのだそうです。で、問題は
右上に描かれた奇妙な絵ということになります。これは穴なのでしょうか、それとも外に飛び出た UFO なのでしょうか。ということでこの絵をもう一度見直してみます。広し林、浜松シティ、ジャパン。右上の円形、つまり球形の物体についてユーフォロジストの間ではこれは UFO ではないかと言われています。後で紹介しますが、確かに UFO にも見えます。そしてこれに似た UFO が別の絵画にも描かれています。問題はそれが書かれている位置ということになります。つまりこの UFO らしき物体はですね、手前の方に描かれているのか、それとも絵画の向こう側に描かれているのかという問題です。言うなればトリッキーアート、つまり騙し絵ということになります。見方によっては手前にも見える、しかし見方によっては絵画の向こうにあるようにも見えるというわけです。向こうにあるということになると、それはまさしく絵画の常識を破った異次元の世界への入り口ということになるのではないでしょうか。これに似た表現方法をあのミケランジェロ・ブアラノティが使っています。アントニオ・キャンピの絵です。そしてこれがミケランジェロ・ブアラノティが描いたとされるシスティーナ礼拝堂の壁画です。右下に注意してください。構図も大変よく似ているのがわかります。この右下のところに奇妙な絵が描かれています。右下の赤い矢印で示した部分です。このミケランジェロ・ブアラノティの絵について言えばですね、絵の向こうにもう一つ別の世界があるということがわかります。もっとわかりやすく言えば、絵の中に穴があって、その穴の中に向こうの世界が見えるというわけです。これもトリッキーアートの一つと言えます。見方によっては顔にも見えるが、見方によっては鼻にも見えるというのがそれです。アントニオ・キャンピの絵もその一つではないかと私林博は考えています。見方によっては手前に浮かんでいる UFO のようにも見えるが、見方によっては絵の中に穴が開いていて、その向こうに別次元の世界が見えるというようにも見えるというわけです。人物の大きさ、そしてミケランジェロ・ブアノルティの例もありますから、この絵のこの部分は絵の向こう側、つまり絵に穴が開いていて、その向こう側の世界を描いたものと解釈できるということになります。が、もしこれが異次元の世界へのドアウェイということになると、16世紀にこのような絵が描かれていたというのはまさに驚くべきことということになります。絵の向こうの絵の世界ということになります。続く動画をどうかご覧になってください。Thank you.
Matthew chapter 7:13. Enter you in at the straight gate. For wide is the gate and broad is the way that leads you to destruction, and many there be which go in there.Because straight is the gate, and narrow is the way which leads you unto life, and few there be that find it. Beware of false prophets, which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves.マタイ第7章13節。大きい門と小さい門。狭い門から入りなさい。滅びに至る門は大きく、その道は広いからです。そしてそこから入っていく者が多いのです。命に至る門は小さく、その道は狭く、それを見出す者は稀です。偽預言者たちに気をつけなさい。彼らは羊のなりをしてやってくるが、うちは貪欲な狼です。広し林浜松シティ、ジャパン。最後の審判とアルマゲドン。アルマゲドンと最後の審判。それは神による予言なのか、それとも神による計画なのか。1500年後のイエスは、レオナルド・ダ・ヴィンチなる芸術家を通してこのような絵を描き残しています。一般にはこの絵は処刑を前にしてイエスが最後の晩餐をしている様子を表したものだと説明されていますが、本当にそうでしょうか。私林浩司はこの絵は処刑される前のイエスの最後の晩餐などというようなものを表したものではなくて、アルマゲドン、あるいは最後の審判を前にしてなされている神と人間との最後の晩餐の様子を表したものではないかと考えています。このことは1500年後のイエスがダ・ヴィンチ以外の他の操り人形芸術家を通して発表した絵画をその上に重ね合わせてみるとわかるのではないでしょうか、という視点で続く動画をどうかご覧になってください。Wikipedia English writes about nuclear holocaustAs follows. A nuclear holocaust or nuclear apocalypse is a theoretical scenario involving widespread destruction and radioactive fallout causing the collapse of civilization through the use of nuclear weapons. Under such a scenario, some of the Earth is madeUninhabitable by nuclear warfare in future world wars. I, Hiroshi Hayashi, understand that most possibly Jesus Christ, after 1500 years in the Renaissance, had issued a serious warning to us humankind about it
nuclear holocaust and nuclear apocalypse through the painting of the mystery of the passion of Christ by Antonio Campi. You be the judge whether you take it or leave it, but it might be rather stupid for us humans if we leave it and ignore it. 1500年後のイエスはアントニオ・カンピの書いたキリストの劇場の謎の絵を通して私たち人間に重大な警告を発していたとは断言できないにしても、そうした警告を発していた可能性があります。そのように判断なさるかどうかは皆さんの問題ということになりますが、もしそれが神による警告であるとするなら、私たち人間はその警告を深刻に受け止める必要があるのではないでしょうか。広島市浜松市ジャパン。細かい部分についてですけれども、調べれば調べるほど謎が深まるのがアントニオ・カンピの書いたイエスの劇場の謎という絵画です。まあ、こうして調べていくとですね、あれこれ言いたいことが山のように浮かんできます。が、それは今日のポイントではありません。ここにイエス・キリストらしき神が表現されていますが、ひょっとしたらひょっとしてホログラムではないでしょうか。そしてこの部分、中央岩の穴の中にいるのは誰なのでしょうかというふうに疑問が、謎がどんどんと湧いてきます。が、今日のポイントはそれではありません。私はこの絵画を調べているときに、どうも影の方向がおかしいと感じました。例えばこの人物を見てください。影がこの黄色いラインの方向に向かってと言いますかにできているのがわかります。影に注意してください。影の方向に注意してください。この人物を見る限りですね、光は左の方から来ているのがわかります。そしてこの人物の足と影を注意深くご覧ください。膝のラインと、それから膝が作る影のラインを注意してみてください。どうやら光は左上斜め上方手前の方から差しているのがわかります。これが光の方向ですね。今言いましたように、手前の左上方から斜め下方、右の方に光が走っているのがわかります。となるとですね、左の上の太陽は本当に太陽なのかという疑問が湧いてきます。光の方向が一致しません。ここが今日の大変重要なポイントですから、慎重に皆さん自身の目で判断してください。特にこの馬の尻を見るとですね、光がどの方向から来ているかがよくわかります。少なくとも左上の太陽の方向から来ているのでないということは、皆さんにもわかっていただけると思います。そこで実際の夕日の写真と見比べていただきます。右が実際の夕日の写真です。左がアントニオ・カンピの描いた絵です。様子が違うことに皆さんもお気づきになると思います。カンピの夕日は上の青い空と下の橙色の空が2つに分かれているのがわかります。が、実際には夕日であってもですね、空は橙色にこのように染まります。
皆さん自身で確認してください。で、私林博士は左の神秘の描いた絵の中の太陽は太陽ではないのではないかと判断しました。夕日の太陽ではないということになると、では神秘の描いたこの太陽のような景色は何かということになります。拡大してみました。太陽のように円形になっていないのがわかります。円形になっていないばかりか、上下二つに分かれているのがわかります。太陽がこのように見えることがあるのでしょうか。特に注意していただきたいのがこの岩の影です。この岩の影を見ると太陽はやはり絵の中の人物たちと同じように左上の方から来ているのがわかります。もし向こうに見えるのが太陽であるならば、この岩の影は真っ黒になるはずですが、この岩影は真っ黒には描かれていません。つまり光源は2つある、そしてその1つは太陽であり、もう1つはということになります。で、私林博士は神秘の描いたこの部分は核兵器が爆発した時の様子を描いたものではないかと判断しました。その理由はこのすぐ後に説明しますが、こうして比較してみるとですね、神秘の描いたこの太陽のように見える部分は太陽ではなくて、むしろ核兵器の爆発の様子に酷似しているということがわかります。皆さん自身の目で判断してみてください。太陽であれば多少の雲があっても深遠形になるはずです。つまりこれを太陽と見るか、核兵器の爆発の様子と見るかは、つまりは皆さんの判断ということになります。なぜ核兵器の様子を描いたものであると判断するかについてですけども、その証拠の一つがアイルワースのモナリザの絵の背景にあります。アイルワースのモナリザの絵の背景に描かれているのは、まさしく火星の風景だからです。これが火星の風景であるとするならば、それは核兵器の爆発の様子を描いたものということになります。そして神秘の絵の中にもやはり同じような形で、隠し絵という形で、私林博士は木星が描かれていると判断しています。つまりこれが木星であるとするならば、つまり神秘はこのような形で、その絵の中に実は核兵器による爆発の様子を描いたものであると判断できるわけです。こうして神秘の絵、そしてダヴィンチの絵とつながり、そして神秘の絵の中に描かれている左の赤い太陽のように見えるものは実は太陽ではなくて核兵器の爆発の様子を示したものであるということになるのではないでしょうか。が、そう考えることは人類にとっては誠にもって恐ろしい話ということになります。つまり1500年後のイエスはルネッサンスの時代に現れて、そしてアントニオ・カンピという操り人形芸術家を通して私たちに深刻かつ重大な警告を与えたということになります。つまりこの絵はですね、まさしくハルマゲドンの様子を表したものということになります。そしてそのハルマゲドンを起こすといいますか、原因となるのが実は核戦争であるということになるのではないでしょうか。つまり1500年後のイエスは今から
500年ほど前に人間に対してすでにこのような警告を発していたということになります。この警告をどのように捉えるか、それは皆さんの判断にお任せします。 Bye for now. Antonio Campi was an Italian painter of the Renaissance, and his one of the greatest masterpieces is one named The Mystery of the Passion of Christ, which is full of mysteries. Here is one mystery about which Miss Jane Jones, one of my YouTube subscribers, has pointed out that the strange object right top in the painting looks like Jupiter in the solar system. I, Hiroshi Hayashi, however,Do not get surprised if someone says Antonio really painted Jupiter in his painting. Because I know Leonardo da Vinci painted a panoramic view of Mars in the I Was Mona Lisa in the same way.視聴者の一人のジェーン・ジョーンズさんがカンピの描いたイエスの劇場の謎の絵の中の不思議な物体は太陽系の木星に似ているのではないかと書き込みをくださいました。が、私、林博氏はもしそうであっても、つまりカンピが自分の絵の中に木星を描いていたとしても驚きません。なぜなら、あのダ・ヴィンチもアイルワースのモナリザの絵の中に火星の風景を描いていたからです。広志林、浜松セティ、ジャパン。左が NASA の探査機が火星で実際に撮ってきた写真です。右がアイロワースの絵の中に描き込まれていた私、林広志が火星の風景と判断する部分です。これらの写真および絵には一切着色など加工は加えていません。アントニオ・カンピの描いたイエスの劇場の謎の絵の中の右上のその謎の物体についてはいろいろな説が唱えられています。その前にダ・ヴィンチとカンピの関係を年表上でおさらいしておきたいと思います。私、林博氏が1500年後のイエスの操り人形と判断しているレオナルド・ダ・ヴィンチです。そのダ・ヴィンチは1452年に生まれ、1519年に亡くなっています。そしてカンピです。自画像はありませんでした。カンピの作品をここに紹介しておきます。そのカンピは1522年生まれ、1642年に亡くなっています。まあ、ダ・ヴィンチが亡くなってから3年後にカンピが生まれたということになっています。そして1569年にイエスの劇場の謎を発表しています。視聴者の一人のリフレクションゼリートという方がこの絵を届けてくださいました。で、そのアントニオ・カンピはユダヤ教徒、もしくはイエズス会、あるいはイルミネティのメンバーであったと考えられます。手のハンドジェスチャーに注意してください。薬指と中指がくっついています。シグナム・マラーノです。そしてセント・ジェロームの絵も描いています。そしてアントニオ・カンピの代表作が、繰り返しますが、このイエスの劇場の謎の絵ということになります。その右上にこのような奇妙なものが描かれています。これは何かということですけれども、おそらくアントニオ・カンピもこれが何であるか知らなかったものと思われます。定説がないというのがその証拠ということになります。で、ここに描かれているものがですね、木星ではないかとジェーン・ジョーンさんが指摘してくださいました。右が実際の木星の画像です。そこで左右の細かい部分の
比較検証をしてみるとですね、よく似ているというか偶然の一致という範囲を超えて酷似しているのがわかります。この雲らしきものの表現の仕方、そして反転ですね、そしてこの気流のようなものが乱れて上に伸びているところ、そしてライン、もちろんラインも大変よく似ています。そして数えてみるとですね、ラインの数も同じであることがわかります。そしてここに色に注意してください。赤茶色の、まあ、霞んだような色ですね。もう一枚の写真と比較してみます。この雰囲気ですね、この丸い反転の大きなものがあるところ、そしてもやもやっと気流のようなものが乱れているところ、斜めのラインのようなものがあるところ、まあ、こうして比較していくとですね、つまり違いがないという点で同じと判断して良いのではないでしょうか。まあ、こうしたラインのもやもやとした様子ですね、この部分もそうです、この部分もそうです。気流がって言いますかね、乱れて上に上がっていると、そして下のフォームですね、ラインが何本か重なっている点で一致しています。さらに興味深いことに、左のカンピのこの奇妙な物体、もう木星と言っていいのかなという判断ですけども、それをまあ白黒反転させてみるとですね、その様子がさらに右のですね、実際の木星の写真のそれと一致するということですね。特にこの渦巻きの表現の仕方、それから気流が乱れているような感じのところですね、そういったところに注意していただきたいと思います。ということは、カンピのこの絵は実際の木星の写真をですね、反転させたものであるという可能性も出てきたということになります。となると、アントニオ・カンピの描いたこの謎の物体は木星ということになるのではないでしょうか。と言いますと、皆さんは驚かれると思いますけども、アイルバースのモナリザのこの後ろに描かれている風景は火星の大地そのものでした。で、その絵と実際に撮られた写真と比較してみますと、細部に至るまで同じであることがわかります。先ほども言いましたように、着色など絵写真に加工は一切施していません。原画のままです。皆さん自身の目で判断してください。左が写真です。右が一応絵ということになっています。このアイルワースのモナリザについての動画はこの後につなげておきます。で、もう一度カンピの描いた絵に戻ってください。で、一番左がカンピの描いた絵、そしてその右が実際の木星の写真ということになります。この描写は大変よく似ている。つまりこの段階で結論としてですね、カンピは自分の絵の中に木星を描き込んだということになります。まあ、とんでもない意見に聞こえるかもしれませんけども、ダヴィンチがいて、そしてその後にカンピが生まれたということです。1519年に一応ダヴィンチは亡くなったことになっています。そしてその3年後にアントニオ・カンピが生まれたことになっています。つながりがあるのかどうかは分かりませんけども、年代的に見ればですね、ダヴィンチとカンピはこのようにしてつながっているということになります。そして1569年にイエスの劇場のミステリーの絵をカンピ、アントニオ・カンピが描き上げました。その絵の中に右上のような奇妙な物体が描かれていました。この物体は何かということですけども、今の段階では仮説ということになりますが、これは木星ということになるのではないでしょうか。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now。Someday you will reveal this fact.
Someday you will know this fact. Then you humans will know what I was. And then you humans will know where you are from and what you are. You humans are my sons and daughters of God.いつの日か君たち人間はこの事実を暴くだろう。そして君たち人間はこの事実を知るだろう。その時君たち人間は私が何であったかを知るだろう。そしてその時君たち人間は君たちが何であるか、そして君たち人間がどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たちは神の息子であり、そして娘なんだよ、と。広志林、浜松市、ジャパン。Someday you will reveal this fact. Someday you will find this fact. Someday you will know this fact. Then you will know what I was. Then you will know where humans come from. Then you will know what you are. You humans,You are the sons of daughters of God. This is a message from Jesus Christ after 1500 years. いつの日か君たちはこの事実を暴くだろう。いつの日か君たちはこの事実を見つけるだろう。いつの日か君たちはこの事実を知るだろう。その時君たち人間は私が何であったかを知るだろう。その時君たち人間は自分がどこから来たかを知るだろう。その時君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間よ。君たちは神々の息子であり、娘なんだよ。
これが1500年後のイエスからのメッセージということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。左上の写真が NASA が火星で撮ってきた写真です。右下はアイルワースのモナリザの絵の中に描かれていた奇妙な物体です。この両者は全く同じものです。つまりアイルワースのモナリザの背景には火星の奇妙な物体が描かれていたということになります。ではこの物体は何かということですね。明度を上げてみますと、アイルワースのモナリザの絵の中に描かれている物体は美しい緑色に変身します。つまりこれは火星に生えている樹木ということになります。そしてアイルワースのモナリザの絵の背景に描かれているのはその火星に生える樹木ということになります。この両者を皆さん注意深く比較してみてください。もちろん植物ですから全く同じものというわけではありませんけども、違いを見つけることができないという点でアイルワースのモナリザの中に書かれていたこの奇妙な物体は火星に生えている樹木ということになります。つまりこのような形で1500年後のイエスはルネサンスに私たちにメッセージを残しました。いつか君たち人間はこの事実を知るだろう。その時君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間よ、君たちは神々の息子であり娘なんだよと。まあこのように比較してみるとですね、このアイルワースのモナリザの中に仕込まれた1500年後のイエスのメッセージを読み取ることができます。いつの日か君たち人間はこの事実を発見する時がやってくるだろう。この事実を知る時がやってくるだろう。いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たちの子孫のそのまた子孫、さらにその子孫のそのまた子孫、その子孫がこの地球から離れ宇宙へ飛び出す時がやってくるだろう。その時君たち人間はこの事実を知るところとなるだろう。その時君たち人間はこの絵の中に51という数字を知るだろう。51、つまりユダヤの暗号では火星、火星を意味することを知るだろう。その時のためにこの絵の中に私は51という数字を書いておく。その時のためにこの絵の中に私は火星の風景を描いておく。遠い遠い太古の昔、火星にも大気があり水もあった。豊かな川が流れ湖もあった。
白い雲の下には海もあった。緑の森にはうっそうと木が茂り、無数の動物たちが日々の命を営んでいた。それをこの絵の中に記録として残しておく。それをこの絵の中に君たちは知るところとなるだろう。つまりその時、君たち人間がこの風景が火星の風景であることを知った時のこと、この風景が太古の昔の火星の風景であることを知った時のこと、君たち人間は私が何であったかを知るだろう、私が誰でどこから来たかを知るだろう、と同時に君たち人間は自分が何であるかを知るだろう。君たち人間は自分が誰でどこから来たかを知るだろう。君たち人間よ、君たち人間は私の息子であり娘なんだよ。それをいつか君たち人間は知るところとなるだろう。同時に君たち人間は神々の息子であり娘なんだよ。それを知るところとなるだろう。この絵、つまり君たちがモナリザと呼ぶところの絵、つまり火星、マーズと永遠の神アイオン、二つの言葉を合わせ持った名前、モナリザの絵の中に、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を発見した時のこと、君たち人間よ、君たち人間がこの事実を知った時のこと、いつの日か遠い遠い未来のこと、遥か先の遠い遠い未来のこと、君たち人間はいつも一人ではなかったことを知るだろう。いつも私が君たち人間のそばにいたことを知るだろう。君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。火星の永遠の神アイオンの名のもとに、君たち人間はこれからもずっとずっと私の息子であり娘なんだよ。Stephen M. Greer writes as follows. As I stated, the ETs have made it very clear that the entry ticket for human civilization to become interplanetary is first and foremost to be civilized, to live together peacefully, to renounceweapons of mass destruction and to go out into space free of weapons system with a consciousness of universal peace. 私がすでに述べたように、外惑星人は次のことを明確にしている。つまり人間文明が外惑星人になるためには、まず最初にしてかつ最大に皆が平和に
一緒に暮らすために人間自身が文明化することである。そのためにも大量破壊兵器を放棄し、宇宙の平和を守るという意識を持って、宇宙に武器システムを持ち込んではならないということである。 War in space to replace war on earth is not evolution but cosmic madness. A world thus united in fear is worse than one divided by ignorance. It is now time for the great leap into future, a leap that moves us out fear and ignorance and into an unbroken era of universal peace. This is our destiny. It will be ours just as soon as we choose it.地球での戦争を宇宙を舞台にした戦争に置き換えるなどということは進歩と考えてはいけない。狂気の沙汰である。このような恐れに結びついた世界は無知でバラバラになっている個人よりたちが悪い。私たち人類は未来に向かって大きく飛躍する時である。つまり恐れと無知から抜けてて宇宙平和という未体験の時代に突入する。それが私たち人間が目指すべき運命である。そしてそれは私たちがそれを選択するや否や今すぐ私たちのものとなる。 Seven and Greer by 広志林Hanamat City, Japan. Wikipedia English writes about Marduk as follows. Marduk was a god from ancient Mesopotamia and patron deity of the city of Babylon. The origin of Marduk's name may reflect an earlier genealogy or have had cultural ties to the ancient city ofShippal, whose god was Utu, dating to the 3rd millennium BC. By the Hammurabi period, Marduk had become astrologically associated with the planet Jupiter. バビロンの出身、それがマルドックですが、マルドックの名前はすでに初期のメソポタミアの神々の系図の中に出てきています。紀元前3000年期においてメソポタミアの古代都市シッパルと文化的なつながりがありました。シッパルの主神はウツでした。そしてハンブラミ時代においてはマルドックは惑星木星と天文学的につながっていました。
木星の神、それがマルドックということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。